Popol Vuh第27章神々を祀る。太陽が昇った後、バラムキツェ、バラムアカブ、マフクタフとイキバラムは山に一緒にいました。彼らはシダや苔の間に置き去りにしてきたトヒル・アビリシュとハカウィツのことを思い、心に泣いていました。そこで彼らはトヒルとアビリシュを安置したところにやってくると、夜明けがやってきたことをこれらの神々に感謝しました。彼らはこれといった贈り物を持ってこず、ただ松屋にのふごむの寄せ集めとエリコンソウを炊き、神々に捧げました。すると若者の姿をしたトヒル・アビリシュとハカウィツが口を開きました。この山、谷は我らのもの、汝らのものとなるであろう。すべての部族は汝らのものだ。我らは汝らの友であるので、汝らに知識を与えよう。我らが汝らに苦難を与えるときに、我らの姿を他の部族の者に見せてはならない。汝らの身分は高いのだから。我らに草の子、野の子、鹿のメス、鳥のメスを与えよ。それらの血を少しだけ我らに与えよ。鹿の皮は汝らが取っておきなさい。他の部族の者がトヒルの姿を見たがったら、この鹿の皮を見せろ。そして汝らがすべての部族を支配しなければならない。そしてその者どもの血と肉を我らに差し出せ。そこで人々は狩りをしました。そして鳥や鹿の子を仕留めると、その血をトヒルとアビリシュの石像の口に捧げるようになりました。そして鹿の皮の前に松屋に黄色いペリコンソウやホロムオコシュと呼ばれる白いペリコンソウを炊いて捧げるようになりました。それぞれの神が鹿の皮を持っており、それは山の上にひっそりと安置されました。そしてバラムキツェ、バラムアカブ、マフクタフとイキバラムは、昼間は山の中を歩き回り、アブやハチやミツバチの子だけを食べて暮らすようになりました。